22,000出た15くらいいかがの大きさです。はい、ありがとうございます。2600円ですね。はい、じゃあこちらで、2800円。はい、あ、1枚入ってますからね。7000円と200円。はい。ありがとう。はい、ありがとう。500円ですね。ありがとうございます。どうですか？点数を見ながらね。ね、
ワインじゃなくて、ワインはね、日本から英語。何か欲しいのあるの？買うだろ。はい。おいしいぐらいですね。この米、おいしいぐらい。江川ちゃんにとっても可愛い江川ちゃんに。
汚れも目立たないけどね、あの辺は。何か学校休んで監督に立てられて、高田町ファミリーランドとか、ねえ、いやー、絶対に行ってなさい。もう大丈夫です。今からお見せしますね。ちょっと温まるまで絶対に行ってなさい。
電車取り行ったからね。ここで難しかったら反対方で長いか。やっぱり人気あるね、まだ。でかいやつ全部私があるかい。
とは強い人ですけどね、あんまりうちが
れ見て、あれ初めて見たね。じゃあ、初めて見た。ありがとうございます。